はい、晩ご飯の前に運動会ですが、あんずちゃんに新しいベッドが用意されましたよ。これもなんだか知らないけど1階が好きで、あの奥で寝ているのがなんか寒いんじゃないかという心配があってですね、このあったかいやつに切り替えます。なんかあんかね、使ってくれなかったのでね、あんずちゃんいろいろ気を使われているけど我関せずですね、もうちょっと仲良くなりましょうね。ただね、でもはい、行きにくいからさ、さあじゃあオープンします。ちょっと掘ってはあるね。先にベッドだけ入れさせてもらおうかな。あんずちゃん、そこちょっといいですか。これ下のマットは敷いたままやる？高さがね、今このそうか、掃除の時にまた面倒は面倒なんだよな。どうかそう。その上に乗せてもいいかなってちょっと思ってたんだけど、このねマットの下にゴミが入るとちょっと毎回取ってるんだけど、じゃあそれもペタってつけた方がいいかな。あれしない。これはさ、ここにちょうど挟まるから、動かなくなるからいいんだよね。なんか前にさ、黒いこれの大きいやつをさ、おトイレに入れられちゃったじゃん。まあちょっとやってみよう。ダメだったなんかだからってあんずちゃん、ベッド試してみる？なんだってなってますよ。まぶちゃんだとはもじょもじょするけど、シュリシュリするのね。ジャン君、ジャン君じゃないの？違うの、今のラブちゃん。ラブちゃんがジャン君の声に似てたよ。なんか甘えて泣くの。手抱っこするとでもジタバタするの。手抱っこしないと泣いたりスリスリするの。そうですよね。なでなでだけ苦しいな。飛行機
ちゃんがそうして倒れたらポンちゃんの上に倒れたけど怒らない。ふーちゃん寝ぼけてたの？全然平気そうなんだけど、遊んでてこうやって倒れたらポンちゃんの上に倒れちゃってでもね怒らなかった。あ、向こうの玄関にあるよ。うん、すごいね、あっという間になくなるね。うん、ここにね、玄関にね。ここ開けなきゃいけないから、後で貸します。あ、怒られた？さすがに怒られた？ラブちゃん、さすがに怒られたな。ラブちゃん、あんまりしつこくすると怒られちゃうからね。ね。